日経先物トレード戦略。日米関税交渉決着で暴騰。気がつけば日経最高値42,500円目前。日足は陽線終値バンドブレイク。さすがに高値追いはリスキーです。大きく動いた後は調整、退屈な値動き。ここでやる気を失わない。覚えていますか？冒頭前の退屈。もっと詳しく知りたい方は今朝の YouTube 動画で。